どうも、エルザです。それでは、バイオハザード RE2 やっていきましょう。ということで、ボス倒して、はしご登ってと、そう、見せかけてのこっちやろ？やっぱあったね。だいたいさ、こっちよって言ったときね、反対側何かありそうやからね。いやーでもアイテムいっぱいやな。じゃあこっちは？そう。さすがに狙えんよね。動かないの。あーなるほど。あで繋がってるわけね。じゃあ動かしますかね。さあ何が出てくるか。ねえママはどうでした？アンブレラでお仕事してる。大切なお薬を作ってるの。アンブレラ？あの製薬会社？いつも仕事場にいる。あまり会えなくて。それじゃあ早く会えるといいわね。ってことはアンブレラの関係者という感じになるのかな。お父さんはどうしてるの？パパはそのママと働いてたけどもういないの。もういない。お、私もサイドバック来た。まあ兄貴と二人。あ、本当に？私たち共通点があるみたいね。嬉しいわ。なんか会話ちょっともどかしい感じがしたけど、まあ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 ちょっとね。いやーどうしよっかな。回復がねめっちゃ心配やけど、まあセーブしてから多分次のステージ行くんだろうな。じゃあ先進みますか。でまた階段と。お出れそうだけどなんかそんな順調か。そんな走って行ったらさ、なんかさちょいちょい音がするのがね。さあ特にないからね。カードキーがいる。来て。ねえ手伝って。本当にこっちなの？うん、そのはずなんだけど。シェリー、ずいぶん探したぞ。シェリー、こんな状況で一人で出かけるとは勇ましい。手を上げて膝をつけ。冗談でしょ。膝をつくんだ、今すぐ。シェリー、手を縛れ。なんでこんなこと。黙れ。縛るんだ。いいのか？言う通りにしないとこいつは死ぬぞ。どういうつもり？犯罪者から子供を守らないとな。シェリー、おいで。何をする気？関係ない。その子を傷つけたら許さないから。シェリー、こっちに来るんだ。
名前は？名前を言えと言ってるんだ。クレア。シェリー、私と一緒に来ないとクレアが死んでしまうぞ。分かった、行くから。ママのところへ連れてって。もちろんだ。信じちゃダメ、嘘よ。クレア、行かないで。俺のやり方にいちいち口を出すな。やめて、離して。しつけがなってないようだな。教えてやろう。厳しく仕込んでやる。覚えてろ、ゲス野郎。無事でいて。いや、とんだゲス野郎いたね。カードキーか。あいつに借りを返す。そうね、ちょっと一発と言わず二発三発。ん？これどこ繋がる？さっきのやつこっちから来たけど。あー、鍵かー。お？禁止されてます。あー、なんかそういうのがあるのか？地図ゲット。でこれは。あいつ所長だったの？マジか。あいつ所長か、道理で銃とか持ってるわけか。こっち進む感じか。そしたらちょっとアイテムあるかだけ確認して。おお、ここ入ってきたところ。あそこ赤いね。開かない。じゃあさっきの道行きますか。いや、さっきからね、音がするのがちょっと気になってね。なんかめんどくさいの本当出てこなければいいなーっていう感じなんだけどね。こっち。ちょっと待った。今なんかね、あんま見たくない文字見たな。犬小屋。マジか。犬舎があるか。ゾンビ化するの？犬って。備品。解放は。7439の鍵。これは缶。調べる。お、イグニッションキーか。あー、はいはい、イグニッションキーだったら。いや、クンクンって言うんだこいつ。いや、めっちゃシャゲ、あの人形を射撃の的にする遊びが流行してるんだって。僕はすごく悲しいよ。そりゃ悲しいだろうね。撃った時気持ちよかったけどね。ここが、いや絶対動くよね。アイテムがある感じはしない。あ、はいはい、これ絶対動くやつだったね。やったんだ。あとあとめんどくさそうだな。ただここ全体的になんかめんどくさい印象が。あ、閉じられてる。あら、こっちもダメか。そしたら
イグニッションキーでしょ。あったー、あ、いたねー。どれだどれだ。あ、これか。いや、違う。あ、これかこれか。お、ジェイミニ HP3、HP3 個。ハンドガンか。13発。弾は何使うんだろう。あー、同じか。そしたらちょっと待ってね。13装填でしょ。あ、めっちゃめっちゃいいじゃん、めっちゃいいじゃん。これ使う理由があるのかという感じだね。まあただ考え方によってはリロードなしで変えるっていうのはできるね。こうじゃない。じゃあ犬、ちょっと待った、ちょうど画面見てなかった。なんだ今の。じゃあ犬、これなかったよね。いやー、ブルーハーブ。解毒作用、このタイミングで解毒作用出てくる。これ組み合わせる。おお、一番強力そうな感じが。いやー、わざわざ声がする。やばいな、やべえのいたな。どうしよっか。あとが怖いか。いいや、先。でさ、犬、今犬食ってたよね。いやー、バレてんの。マジか、やばいね。マジかい。いやー、いや絶対死んでないでしょ。いやー、これでこれで一発目出したなー。いやー、マジか。マジか。お前らいんのか。ほぼ見つかったら終わりじゃねえか、あいつら。いやー、でもなんだろう。音がバレないって最初の頃バレてなかったんだけどね。まあでも今のはもう完全に、撃った後だからっていうことか。さて、ゲートは閉じて。あー、やっぱクランチかいるのか。さあ、安置所。男性。え、もしかしてこれ開けなきゃいけない？そんな感じがするね。開けないといけない感じがするね。
あー、嫌だなー。おおー、はあ、絶対こういうところあいついるんだろうな。うわー、なんで開けなきゃいけないかな。あー、もう、でさ、あー、なんか取れるね。取った瞬間起きるとかそういうパターンじゃないの？取れない、意外と取れない。いやー、できるだけ弾使いたくないのがあるからな。これじゃ、これはこれで取れんか。意外とそこはちゃんとしてるのね。いやー、マジかー。いや、絶対取った瞬間動くとかない？お、鍵、ダイヤはなんかあったよね。うい。マジ。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。あー、そういうこと。はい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 、あれだ、絞りがいらない。リロードはちょっと手間取るが、威力はちょっと低めだね、その代わりね。こっちの方がクリティカルは出るね。よし、オーバーキルと。ちょっと待った、こういうところ絶対なんかアイテムあるはずだよ、他に。いやー、ちょっと何今の動き。さあ、リロードしといて。いやー、待ってか、平和の動きは何だ。いやー、動いてたよね。動いてたけど。じゃあ、おかえり。はい、はい。俺も引っかかる。やばい、さっきので一気にね、なんかこう。あ、あるね。線香か。線香は絶対リッ、ん？あの4つのやつ、リッカーでいいんだっけ？では、効かんよな。よし。空きが悪い。今日これじゃやめとこう。ああ、めっちゃ心臓悪い。ちょっと、でもなんかこういうとこに入ってる。うわ、気持ち悪い。あー、一番きついかも、あれが。うわー。その横にレッドハーブ。うわー、気持ち悪い。編集の時はあれでしょ。よし、行こう。あー、気持ち悪かったー。なんだろうね、思いっきり、なんかメンタルえぐられるような、感じだったね。さあ、ちょっとなんか声がしたが、回復はちょっと考えよう。ぐるーって待って、四角い差し込み口、そうなんだよね、まだ見つかんないからね。いましたね。マジ
か。まずい。原因がわかりません。そしたら使うしかない。逃げろ逃げろ。うわーきちいな、これ。あ、いるね。とりあえずそしたら、いやーマジかー、強すぎやしやせん。フィルム、うん、いらない、いらない。今はそれが欲しいんじゃない。普通に避けたけど、捨てる、入れる、振り返る。いや、もう無視しよう。アイテム取ったから、リロードして、で、やべ、作業感が半端ない。ロックされてるけど、こっちはね、ダイヤの、どっち来る。うおー来た。おい、いやーちょっと一発無駄にしたのがここで。え、ちょっとまだ生きてる。しかも逆来たー。どうしよっかなー。ふう、このまままっすぐだね、行くとしたらね。左。おお。てめえマジで。てめえ。いやマジ強すぎだっていくらなんでも。いやーハーブ食べててよかったかも。それで黄色でしょ。いやーマジ強え。先に取ってしまったが、ほう、何かあるね。さ、これ先にあげといて、これで戻れるようになるか。さ、ストック GM、 ん？どういうこと？これに組み合わせるってこと？ほう。長くなったね。安定するのか。はあ、直接当てなくても。威力上がったけどリロードは時間かかるよって感じかな。とりあえず一回上に行って。ということは鍵がまた使えるから、何かしら鍵を使うってことかね。え、なんか強そうにはなったけど、あーこれさ、あれか、前々回ぐらいレオンがおったところに来たのか。大丈夫かな。外に出たね。
どうしよっかな。そうだね、そのまま使えないんだよね。組み合わせも特にできないし、使うか。もう一発食らったらだね。白星。お、所長宛て。あ、何かと。なんかやたら剥製多いね。おお、オオカミ。ね。これは、サブマシンガン。ちょっと待った。取りたいけどや。預ける。預ける。預ける。めっちゃ場所取るな、これ。めっちゃ場所取るけど、硫酸弾。ちょっと待ってね。硫酸か。それよりも、ガンパウダー。サブマシンガンは白白。ああ、じゃあ、あの、消滅の方は、ないか。一個預けようかな。似たような種類持っててもっていう感じもするしね。あとは、サブマシンガンの弾もいらない。でセーブ。いやーマジうわーってなるよね。うわーってなるよ。もうねー、やめてくれーってなるわ。ちょっとコレクション、癖多いな。こっちから来たんだもんね。こう来て、でこっちが屋上に出る。先にちょっとこっちから行ってみようかね。コレクションルームというか、なんというか、あ、見つけた。カードキーだ。カードキーだ。パーツが足りません。じゃあパーツ探してこいってこと。おお、どうどうじゃん。いや、あつ森では大変お世話になりました。もうほんとね、どれだけで旅行行かせてもらったか。特注部品しか対応しておりませんか。ちょっと待った。特殊部品だよね。東倉庫に運び入れたと、のことと、3階。じゃあ、上がればいいんだね。時計台。時計台か。レリーフ。あれ？これ、ハートの形。あ、ですよね。勘が冴えてしまったね。分点機が必要と。そうだね、どっちみち通れないからこっち出るしかないね。いやー、鍵ゲットだよ。ここに来て急にカードが、カードと鍵がね、手に入りまくってるんで、どうしよっかなー。ね、
圧迫よね。どうしよう。一発かな、持ってて一発あればいいよね。で、セーブする。何かとこまめにセーブしてね。いやー、だって回復アイテムがさ、比較的。こっちだね、こっちだね。結構、たまに関してもな、ねえ、なんかね、何かと、制限かかるからね。おう。はい。あ、反対側になるわけか。へえ。いや、道理で進まないわけだね。3回くらいちょっと2回。開いてるね。階段降りると。なんか声がしますね。鍵開けて。まだ用なしにはならない。電話。あ、弾。40! あ、ありがてえ。やってみようと。これさ、こういうのって大体あ、いや、一見か、いけたら最高やったんだけどな。あ、いや、どんどんアイテムが溜まっていく。来てますね。いいね。とりあえずちょっとお邪魔しますね。クリティカル出るのありがたいな。念のためないね。よしよし。いや、マジで、あの、弾薬の切り替え、ほう、あ、上先着とけばよかったな。さあ、先行。ありがてえけど、45。あら、こんなもん。ってことは、バルコニー東倉庫。赤字が起きてる。ハーブ混ぜようか。いや、こうやってどんどん埋まっていくんだろうね。いやー、絶対嫌な予感がするから、ちょっと後回し。何か音がします。ハート。これで弾変えて、うわーって聞こえたなんか声聞こえたね。すまん、先にちょっとこっちに来た。おお、なんか刺さってる。まだハート使うか。はあ。どうしよっかな。いますね。いや、絶対これアイテムとして必要だよね。そしたら捨てるしかない。全身武器取って、銃は後回しの。うわ、絶対
いるやつ。ねえ、二つ取るの？そしたら。いや、これ絶対使うよね。そっか、予想以上にいっぱいいっぱいだな。そしたらいけない。戻って一回預けてくるか。単純にちゃちゃ、こっちではない。単純にね、そんなにまだ出てこないのであれば、意外としかも弾が圧迫するね。まあ、近めでよかったよ。で、預ける。これも、の前に、入ってんじゃねえ、なんか。これか、これがいるのか。じゃあ、これ、おい、これも。ていうか、さっきの部屋が、そもそも一つで足りるのかどうかだよね。イベント戦が始まったら始まったで、それもそれなんだけど。さあ、何個、いや、まだいるか。あと一個か。よし、探すぞー。さあさあ、走れ。めっちゃお腹痛めてるけど走れ。でバルコニーがこっちだからこっち行って、はい、すごい、意外とタフ。念のため回収していいの？ちょっとこっち使ってみたいよ。どうかかるんだろうね。そのまま防御力が下がってるとかだったら嬉しいんだけど。そこは打てる感じがしないね。とりあえず、取っておきの。で、多分ここはもう、用なしでいいかな。いけなかったしね。よし、このアイテムも預けて、ちょっとね、さっきの橋の方行ってみますか。いやもうこれは直せって意味やろう。マジ、この鍵がさ、この鍵の圧迫し具合がさ、よし、じゃあ行きますか。さてさて、どうなることかな。お、なんもなかった。意外と。お、丸が消える。消せってことかな。
あ、なるほど。通れないから消せってことか。ハーブはちょっと後にして。こっちしか道ないよね。絶対いますよね。めっちゃ首曲がってたけど。ターン。あと、意外と、ですね。なんで二つもあるんだい。ちょっと待った。あと一人なんか声が。いましたねー。ちょっと上行って。よし。さ、そのまま。あ、外したよ。えい。大丈夫か?いやー、威力が低いかー、これ。起きますよねー。いやいや、もう起きなくていいっすよ。いやー、OK かな。おー、ほいほい。さあ、切り替え。これで OK なのかな?あ、開いてないのか。ってことは、これのためだけに来たってことか。マジか。ん?今動いたよね。今動いたよね。さあ、火を消して。この雨で消えないっていうのもね、なんともね。おー。消えたね。よしよし。お、なんか落ちる。ラッキー。ハンドガン戻すか。これはこれで使いやすいけど。なんと言ったらいいかな。軽いんだよね。え?なんか来ましたねー。なんか切っちゃいましたね。やばそうなの。あ、ふんの?来るの?待て。それは聞いてない。それは聞いてないぞ。めっちゃ、あーでもこっち。ロックされていけ。いけないのよね。いらっしゃいましたね。組み合わせて。やばそう。あ、弾かれてる。マジか。そういうやつも出てくんの。違う。マップマップ。所長室行ったところで。下も行けないぐる、回れないね。ちょっと、一発食らう覚悟で。一発食らう覚悟で。やっべえなー。ダメージ。うん、だよね。じゃあ、見つかった瞬間も行かないとダメだね。いや、ゾンビ見えんね。そっか。胴体も、頭か。頭狙ってみるか。避けるどころか簡単に、なんか軽くはめられたもんね。あ、通常の攻撃では倒すことができないって書いてある。ってなる。あ、こっから、しかも。いやー、そうきますか。
ちょっと待って、今どういう状況だっけ。あ、消えたね。消えて、こんにちは。あ、降りれないね。そんな甘いことはないですか。あー、マジか。あ、いやー、怒っただけ。面白いのはなぜか帽子が飛んでる。見たなって。いや、見てません。何も見てません。そんなハゲ散らかしてるとか見てません。いやー、やばいねー。こう行ってここ行けないでしょう。待合室。宮下行こう。いや、見たなって、トロフィー。なんか昼見はしたけどっていう程度だったね。いやー、マジか。で、しかも今ゾンビ一人なんかどうでした。君起きない。取り調べ室、あ、行ったところか。いやー、恐ろしい。いや、恐ろしいな、マジで。マジか。あ、戻ってきた。しかも、いやー、預ける。体力完全回復。まあ、これはとりあえず。で、気になったのが、結局ね、その、なんだろう、開けるための鍵がさ、クローバーが結構多くて、なんか特にねって感じだよね。あ、マービー。マジか。マービー。マジか。マービー。よし、危なったらねー。いや、これはこれで多分めっちゃ邪魔になるから。すまんな。君のことは忘れない。よし。とりあえず。意外とね、この起きる動きが、マビ。ごめんなさい。ごめんね。やっぱこうなる運命だったんだよ、君は。いやー、シェレットセーブしね。いやー、まあ、ちょっとね、最後悲しかったですけど、一旦ここでやめましょうか。いやー、なかなかやったなー。なんか嫌な予感するから、この画面で。はい。ということで、そうですね。動画を見ている方はここまでありがとうございました。いやー、大変だったね。とりあえず、ぐるって、回ってきてる感じだね。またちょっと、見直していこうかな、次回はね。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。ほんじゃ、またな。